わらがと一回からいいね。よし、成さん行こう。どういうとこだ。よし、ほら。そうだ。君は審査行けなくていいよ。もう5段間違いない。いやボクシングやったのも、しょっちゅう喧嘩なんだよ。何が？学校行く時とか電車の中で強くなりたいと思って、空手部もあったけど、その頃は寸止めって言って止める空手だから、それより一番強いのはボクシングが強かったんだ。だからボクシング部に入ったの。で、なんで上手くなったの2年3年から。だからその時はランキングとかあんだよ。いやそんな真剣なボクシング部じゃないから。佐賀工業のボクシング部。佐賀工業のボクシングが何なの？いややっぱりね、大してヤンキーのたまり場だ。いやそうでもない。ちゃんと真面目に練習して。真面目にやってたの。ヤンキーたちはいたの？佐賀工業には。そういる電車の中ではしょっちゅうヤンキーだらけ。ヤンキーと喧嘩した。いや喧嘩してやられるから、やられないためにそのボクシングを練習した。でボクシング部入って強くなって、まあ高校時代も喧嘩あるじゃない。因縁つけてくるんだから気に食わない。まあそういうのもバカバカと喧嘩するんじゃない。でそのためにボクシングやり始めた。でも高校終わったらあれでしょ？東京出てきた。東京出てきたでしょ？高校終わったらさもうやめたわけじゃん。そうやめて東京。なんでやめたん？いやそれボクシングは続けようと思ってなかった。なんで？いやそれ喧嘩強くなればそれでいいと思ってた。九州だから。九州の佐賀にいる時だけだから、高校時代。東京はもう東京来てね、やっぱり就職したりなんかしたでしょ。東京でどこ就職でしたっけ？就職は土建業建築の最初は青山第一1号店の青山第一マンションっていう青山にある工事現場の最初は監督社員として新日本電鉄に入ったけど、そこで下請けのやつらに行って修行しろということでそこで修行して、そこには土方からさ因縁つけられた。まあ因縁つけられたこともあるよ。そういう土方もいるし。でも喧嘩した。喧嘩もしたし。でもなんで多少ボクシングやってら昔ね高校の時ね。高校の時やってるから。だから喧嘩して勝ったこともあるしさ。勝ったよその時は。それでそこでいろんなヤクザもいっぱいいるわけよ。その現場だってあれでしょ。だってそんな昔のさ昭和のさ建設業界になってさ、なんかその仕出し屋じゃないってなんかほら人出し屋みたいな。貧富だ。そうそうそう。浅草の山屋というとこから妊婦を出してその機械じゃないから土方でみんなコンクリを練ったりとか型枠ちってそういうのを作って鉄筋屋とかみんなもう柄悪いからもう喧嘩ばかりなの現場の中で威張られてさ。これは電気関係の仕事だから電気屋っていうのは一番頭いいからいじめられるわけよ。なんで？土方たちが一番強いじゃん。土工とかさ、鉄筋工とかさ、職人が強い。ガタイがいいからってことでしょ？ガタイもいいしね。因縁つけてくる。だからそういうの強くなりたいと思って。でもさそれさ思ったのはさでもさそのさ20代じゃなくてさ結局はさ28とかじゃなかったじゃん。なんでなっちゃったのその28に。そんぐらいちょっと遅いでもいいんじゃない？なんで遅くなっちゃったのよ。遅くはなんないでしょ。東京出てきたのは九州でも少し就職してたからね。ああ、じゃあ東京出てきたのは何歳なの？10いくつで高校卒業だっけ？高校卒業して1、2年は九州の要するにモーターの会社なんかに勤めてたからね。あ、工場みたいな。まあ工場っていうかモーターが焼けたのを機械をするためのお父さんの世話で木下電機というところに就職してたんだよ。それから一回高校の時も就職の斡旋で
神戸に来たけど、1日でさ、その間東京にも来てたのよ、おばさんのとこに。それでまた神戸に就職決まったからって学校からの世話で行ったけど、自動車磨きさせたから社長が、町工場みたいでやめてうち帰っちゃった。それから九州で少しいて、それでそこに2、3年いてから東京出てきたから。じゃあ2、3年したから21ぐらいでしょ。東京出てきた。東京出てきたちょっと成人式は東京で迎えてるからね。19じゃん、19ぐらい。19ぐらい。で、成人式は赤羽で知ってるでしょ。赤羽で分かるわ。赤羽に寮があったから、そこに入ったのが20歳だから、その時成人式を迎えてるから、20歳だよね。それでその会社に入ってるから、会社が忙しいよね。監督業で現場の仕事だから、それから監督業がもう20歳から監督業なの。下っ端でね、最初。一番上の社員がいて、その下につくわけよ。それをね、あっちこっちの現場の青山マンションに入って、それが一人前になる。2、3年したら一人前になっていくでしょ。そこだって出来上がるのが3年か4年かかるからさ、マンション。それでそこで下請けだから、その下請けの親方のところ、親方だよね、もうヤクザだから。親分ヤクザだった。それから入れ墨してから、それ赤羽渋谷のヤクザとか。渋谷じゃなくて赤羽にいたヤクザ。赤羽のヤクザ。五所組とかいうヤクザ。それが電気の職人を持ってる人だから。そういうことだよね。それでその人が最初250円で、おいらに150円ぐらいしかもらえないから。でそこにもらいに行くわけよ。その親方のとこに20日になったら給料を。でその時に250円もらって、そこに1年2年ぐらいその下でいて社員となって、今中央区の新川の会社に入社したわけ。それからその社員になって。それじゃあ何歳？その時もう20歳前後だね、21、2ぐらいだよね。でも21、2からそういう新日本伝説に入ってて、25、26、27までずっとやってたんだけど、でも仕事が忙しくて、そういけないじゃん。そういうのがやらなかったんだ。で28とかはなったら、そしたら一段落して、その頃から25、6なんで一段落しなのよ。一段落で現場持ってってさ、日曜とか休みだから紫君と、今あそこにいる紫君だよ。地震があった輪島の方に住んでて、紫君と今で付き合ってるけど、彼と2人にサーフィンとかスキーやろうって言ってさ、会社の車持ち出して内緒で、それでサーフィンボードのでっかいのにも捕まえて、向こうの七ヶ浜とかあっちこっちにいつも遊んでて。じゃあ要は遊びが忙しかったってことね。遊びでスキーもやったしさ、その当時。じゃあ遊びが忙しかったから、要は結局は28になったんだな。そう。なんで急にさ28にさやるようになったの？そういうことやっててもまた昭和荒れてるから、やっぱり強くなろうと思うのが先じゃないの。みんなそうだよ、昭和の。強くなろうと思って、合気道行ったの最初。そこにはボンボンっていうイタリアンレストランがあったんだよ、会社の近くに、中央区に。ボンボンって言ってたのってさ、それが合気道やってる道場なんだ。違う、それがボンボンの社長がすごい合気道とか、もうちょっと荒っぽいボンボンの社長って言ってたじゃん。ボンボンって合気道つながりだったんだ。そうつながり。それでそこでバイトやったりしたから。なんで動いた？可愛がられて。なんで動いた？だってバイト新日本伝説辞めた時あったから。なんで動いたの今？ちょっと寒いから。寒いから。なんで動いたっつって。寒い。そういう関係で、今そこまでボンボンの親父から可愛がられて、そこ辞めた時ちょっとそこでアルバイトやったね。お客さんにこう注文したり。新日本そうでボンボンでは合気道やってた。合気道最初。その社長は合気道っていうとか、そこに来てた仲間たちも合気道やってたのがいたから、じゃあ行ってみようと思って。場所は何ていう人に習ったんですか？合気道の道場。道場はね、代々木にあった。塩田剛三と有名。
合気道の先生、塩田剛三。塩田剛三先生のところに行ったの。塩田剛三先生いた。それでどうなった？そこでまあ1年ぐらいしかいなかったの。何になる？1年ぐらいね。そしてそこの中で、いや今若いんだから、僕若かったでしょまだ。若いから空手がいいよって言うんだよ、友達たちが。誰が？そこにいる友達いっぱい先輩にできるじゃん。友達ってでも何歳よ？友達は35、40も50もいるわけよ。そこに合気道習いに来てる人が。だから成り君空手やったらいいよって言うから、それでじゃあ訪ねていこうとした時に弟が本を100万人の空手っていう本を見せてくれて、じゃあこれいいやと思ってそれの本を慕って池袋に入門しに行った。100人の空手は作ってる書いたの誰だ？100人の空手を作ったの誰なの？空手を。それ誰？100人の？100万人の空手、大山正達先生の100万人の空手っていう本が講談社から出てた本があるわけ。その本を自分の弟もそういうの好きだから、弟が持ってきたんだよね。でそれ見て俺すごいんだと思って、で紫そのスキーとかなんて言った紫白と日本に行ったんだけど、その時行ったのが入門して池袋行って、それで入門したの、お金払って。それが始まり。その時はもう31か32だ。31に入門したの。でも31って言ったら年寄りだよね。もうその時代ではね、若いの18からやってるやついるもんね。やる。だからそこで入門したわけ。それからずっと極真会。でもさなんか空手のさなんかさブロック割りまで行ったのはあれ何歳なわけ？あれ何歳だろう。50歳。違うでしょ。あれじゃなんだっけほらなんとかほら動画安藤優子さんのほら動画あんじゃん。5段何里君5段だっつって言われたじゃん。あれは何歳の時なのよ。いやあれ覚えてねえな。覚えててよ。だからさ覚えててよ。3年ぐらい。3年経ったの？3年ぐらいいけんの？3年か4年経ってたと思うよ。だから31だから35の時には行けたってこと？そう。世界に。そう。そうだ、35、6だったね。それから4年で行けたってこと？そのぐらい。じゃあ4年でブロック割れるぞっていうことでしょ。そう。それでみんなブロックは4年やってて空手を4年やってるのにブロック割れてないのはクソってことですか？そう言っちゃまずいし。それでそうしたら言っちゃまずいでしょ。それでみんな黒帯の人たちも道場持ち一番上に先輩になっちゃったから、帯剣の使命を大山先生が帯剣教えろとか言って、みんなその若い連中教えたりして、あと夏の合宿では合宿の隊長をやって、5年ぐらいやったかね、5、6年。それでずっと極真会にいて、そんなもんよ。それで流れていったっていうか。なるほど。でもほら小さいからさ、大会はさ1回しか出たことないんだよ。全日本大会に。なんで1回しか出れなかったの？もう年だしさ、体も小さいから、あれでかい方が強いから。あれ昔はさあれじゃないの？あれって無差別級しか出なかったんです。そう無差別級だから。昔無差別今はさなんかさウェイト制とかあるけどさ、昔はさ無差別しかなかったんじゃない？そうでかいのが強いんだよ。だからそれ俺もどうせ負けるんだからな、1回か2回負けてるのしょうがないから、そのまま。でもでかい人なのにさ、なんでさブロック割れないの？でかい人たちは知らない。敵鍛えてなかったから。要するに俺は試しのために大山先生の真似して、巻き洗って叩いてた。巻き洗ってこういう空手が縄を巻いてそれを叩いて拳鍛えてたから。それが一番ですよ。拳を鍛えてないからみんなサンドバッグ叩いて、サンドバッグだけで。だから4年やってブロックを割れないやつはクソってことですか？クソってないよ。そういうやつもいるでしょ。割れないやつもいるし、大会で優勝してもジャンルが違う。また違うから。大会中に人間相手に首から下叩くんだから、ルールがあって。
顔叩いちゃいけないんだから。喧嘩は顔叩いてるけど、繰り返し叩くのはやっぱり、やっぱり大きい方が強いですよ、パンチ力は。ヘビー級だって、ヘビー級のパンチが一番大きいんだから。だからフライ級からあるから、50キロからあるんだから、フライ級は。50から2キロ刻みであるんだよ。100キロ以上がヘビー級だから、ヘビー級のパンチと戦ったって勝ちっこないですよ。まあそれはそうだな。ね、パンチ力がすごいんだから。だから、潜って顔叩き合いになる。だから6階級制覇っていうのが一番上だから。メイウェザーとか、そういうパッキョとか。6階級制覇ってどういうだって？フライ級なら、フライ、バンダム、フェザー、ライト、ウェルターまでいった。6階級。6階級制覇すると何キロ差なんだっけ？何キロ下から何キロぐらい？50キロ、52、3キロ、60キロぐらい。じゃあ10キロぐらい増やすってこと？そうそう。増えていくから、人間の体は。そうか。20歳ぐらいだから、食って増えていくじゃない。それで練習すれば筋肉ついてくるし。だから増やしていくわけよ。一番もう体が小さいのはライトフライターですよ。フライ級は50ぐらいだけど、40キロ台があるの。一番軽いの。それから50キロ、51、2キロ、53キロ、54キロ。で、一番人気なのが真ん中、ライトが55キロぐらいだからさ。で、60キロぐらいまでが精一杯。それからもう70になると、ミドル級とかさ、それからヘビー級は100キロじゃない。80キロ。だからそういうのは日本人でいない。日本人はでかいのは、そのチャンピオンになったやつが少ない。外国人みたいな。骨が大きいから。だって骨格が大きいのから筋肉あるじゃない。骨は小さいじゃん。だからいくら筋肉ついたってならないから。だからどんどん無差別だし、これはもう勝てないからと。勝てない。大会はやめた。絶対。じゃあもう自分で、実践に強くなれば、喧嘩に強くなる。何かあった時強くなればいいや。自分の身を守るためにやっていこうかなと思って、今続けているわけ。大会で優勝しようとは思わない。今はもう80になって因縁つけてきてて。だから、顔の叩き合いと、俺が実践で勝負したって勝つ自信ある。だから、手技は落ちないから。足技は。手技は落ちないってどういうことですか？手でパンチっていうのは、それほど80キロな、80歳になっても、それほどスピードとかパワーは落ちない。足はね、上がらなくなるのよ。ビッコになるから。どういうこと？ビッコ。ほとんどビッコになって、足はほら、すごい一番年取ってくるじゃない。ここが、手は年取らないのよ。練習次第では。だから手技が主流で、足技はもう若くないと、足が手と同じように動くっていうのは、それは素晴らしいやつも足がピッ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 動くのは若い時だけですよ。若い時だけ。前に行こうとして、回しで行ったり、後ろ回しで行ったり、こうくるくるくる回るの。だから、ほとんどキックボクサーっていうのは若い人しかいないじゃん。そしてあと、天心だって、キックはもうチャンピオンになったら、お金儲けも世界が認めてるボクシングになっちゃったじゃん。ボクサーに転向したのよ。ね、だから今はほら、何がさっき言った。ミクル。桜ミクルは、あれは、喧嘩で強くなったんだね。あれ、極真会にもいたんだよ、名古屋。名古屋の支部長のとこいて、極真会もやってて、ボクシングもやったことないの。喧嘩やって強かったらしい。喧嘩、身を見まねで、総合格闘技。掴んでいいし、投げていいし、それからパンチ使ったっていいし、ゲーム。それでミクルは認められたんじゃない。だから本格的にボクシングになりたくないから、それはボクシングの練習、ボクサーには勝てっこないよね。それは総合でやれば勝つか分かんないよ。足が蹴れる、足にローキックバンバン。昔ね、西条正蔵っていたのよ。誰それ？ボクサーが。それから金井ってボクサーいたんだけど、我々の時代しか知らないと思うけど、キックボクサーと戦ったのよ。それは何でもありで、蹴りもあって。全部ボクサーっていうのは、
足は弱いでしょ、うん、手は速いけど、うん、足のローキックで足の太もも蹴られて全部ボクサーが最初負けちゃった。ボクサーが、うん、ははだから蹴りが出たら蹴りもあり手もありだったら、うんそれはキックボクサーが強いよな、そりゃそうだ。手だけだったらボクサーにかなわない。だからバスケットとバレーと同じよ。ルールが違えば勝てないわけよ。はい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 。で、総合買うときは素手でうん、投げてもいいから、まあ、総合買うときはやってみりゃどっちかわかんないけど、一番強いんじゃないの？なんでもある。それじゃないのって。多分ね。いや、ミクルがさ、だから、メイウェザーだったって、ボクシングじゃ硬い子ないよ。はいはいはい、手だけじゃ。世界の誰にも負けたことないメイウェザーだもん。ね、もうスピードが全然違うのよ。ね、やったことないから、なんか一時、テレビで言ってたけど、何がミクルが、練習見たら、俺勝ちそうだって言ってた。メイウェザーに。あんな太鼓叩きみたいなのに勝てるって言うしたけど、太鼓叩きっていうのは、ものすごいスピードが速いんだよ。バチ持って。だから、それだけのスピードがあるやつに、手だけじゃかなわないけど、もう一発で殴られて、頭が。あれ、どっち勝ったの？いや、メイウェザー勝つよ。あれ、手だけだから。一発、もう契約書に蹴り出したら100万もらえちゃうって。契約がちゃんと決まってんだから。どういうこと？蹴りを出したら、100万取るんだよ。メイウェザーは。しっかりしてるから。ああ、朝倉未来がね。だから掴んだら100万取るんだよ。そういう契約書になってるから。掴んだ？もっとちょっとでも手が蹴りでフェイントをかけてもダメ。だから手だけでやったんだけど、もう手だけだったら大人、子供だったじゃん。それで頭痛い痛い痛いって泣き言言ってたって。天使もある。泣き言言ってた。泣いて泣き言言ってたの？あいたあいたって言ってた。パンチもらって。だから手がそれだけすごいんだよ。前にね、ボクシングジムなんかで練習したけど、それはあんた幼稚園生が大学生ってやるんだから、上手にならないよな。みんなおだてて。幼稚園生は誰だ？ミクル。幼稚園、一流のボクシングジムに行ったり、やったんだけど、やっぱりそれほどボクシングにそんなにはならないから負けました。天心もそうだし。だから念のため、それを、なんだっけ、稲村じゃなくて、まあなんかそこの、金持ちのおっさんがやってるじゃん。誰？金を出して、そいつらを操ってる、杉本じゃなくて、なんとかっているんだよ。あいつら操ってる。それは金出して、自分は格闘技やったことないけど、そういうね、やったことないから、勝つと思ったんじゃないの？で、金出してから金のために戦ったんだよ。そういうことよ。そういうことです。まあ以上です。以上です。それ撮ってたの？撮った。まあ流れはね。流れはね。こんな感じで。そう。だから、持ちがあるんだから。持ち屋なんで、持ち屋でやれって。ボクシングはボクシング。ね。顔殴り合いで手で技はいろいろあるから、勝てないと。なんで空手家も、なんで空手家も勝てない。空手とボクシング、空手は首からしか叩けないんだから、顔叩けばいいって、顔はそんなに思い切って叩けないから練習してないんだよ。ね。空手家は胸から下叩いて、蹴りあるだけでしょ。だから、蹴りより手の方が速いから。蹴りを出す前にスピードは手の方が速いよ、ジャブとか。だから、蹴りを出さないで、首だけ下だったら、まあ、やってみなきゃ分かんないけどね。ボクサーでね。ボクサーとやるなら、首上はボクサーにも叩いちゃいけないよと。それで、ルールだったら、空手は勝つかもしれないけど、ボクシンググローブで。蹴りがものすごい速くて、顔の蹴りは。ボクシングルールで空手の人と、ボクサーが戦ったら。ボクシングが一番。ボクシングが勝つの。手技だけど。だから、そういうふうに、総合格闘技はまあ、今のところ掴んでも、投げてもいいしさ。ねえ。それはリングの上だよ。道路じゃまた別だよ。道路はパッと掴んだ瞬間に、頭をアスファルトに叩きつけたら終わりだからね。そんだけ速いから、誰が？柔道家って。
じゃあ柔道家とオリンピックの柔道の女の子もたもたしてるけどさ、またまたしてんの誰がしてんだよ。いや柔道の大会見たらもたもたしてるじゃん。女の子がほらデブの太ったの。だけどフランスのあれは体大きいやつばっかりだよね。でもさあれだって大きいのが強いから体重別にしてるでしょ。はいはい。柔道昔は違ったんだよ。柔道無差別だから。まあね。今はもうやっぱりなんだかんだ言ったって大きい方が強いんだよ。だからその持ち屋であるから、そういうふうなのは戦いができないということです。私の結論は。ああ、一種格闘技は不可能だと。そういうこと言いたい。そう。私は言いたいと。言いたいです。一種格闘技なんて見せても意味ないぞっつって。意味ないぞ。でもさ、なんかさ、昔さ、巌流島みたいなさ、一種格闘技のさ、大会あったような気がする。なんかなかった？巌流島は佐々木小次郎というのと。なんかそうでさ、なんか違うよ。なんかさ、忘れたけど、なんか。一種格闘技ね。うん。じゃあ、なんか、あれ。アントニオ猪木と。違う。なんか、K1 のプロデューサーかなんかが、元、なんか、あったよ、巌流島なんかさ、例えばさ。いや、だけど今までやってきて、それ言うほど有名になってないよね、石川。だから全然うまくいってないんだよ、多分な。だから石川闘技は、ね、だから喧嘩になれば別だよね。一番物持ったら勝つよね。そうだ。ピストル持ったら強いじゃん。それはな、時々が。それは戦争になっちゃうな。だけれど、やっぱり護身術はやってた方がいいんじゃない？自分の身を守るためにはやった方がいいんじゃない？女性も弱い人が一瞬は助けられる。一瞬はさ、車が突っ込んできたらどうする？車突っ込んできても逃げればいいでしょ。真正面から俺一回突っ込まれてきたよ。なんで？俺あそこの道場に突っ込んできたよ。誰が？俺が借りてる。ああ、それはそれは駐車してるところから。そうだよ。それでアクセルとブレーキ間違ってないでしょあれ。そう。それで突っ込んできたって、車が急に突っ込んできたらやっぱり素早く逃げるしかないでしょ。反射神経。で戦争だってたまに当たらない人いっぱいいるんだから。何それ？ロシアと戦ったって知らない人いっぱいいるんだから。弾よけて運だよ。トランプだってあれでしょ。あんた弾耳かすっただけであれ一瞬間違ったら死んでる。そうだ、運がいいっていうか。運がいい。運がいいよね。運だよ。月がいい。月ついてるだけだよね、あれ多分ね。だけどやっぱり身を守る術は全て、ね、女の子もやったし、多少は護身術は習ってた方がいいと思う。死なないでいい。怪我ぐらいで済むし、死のうと思って死なないで済むしね。まあ日本はそれだけ警察力があるから、海外はそうはない、いかないよね。海外はいっぱいそういうの起きてるから。まあそういうことで。はい。以上ですか？以上です。はい。じゃあおやすみなさい。おやすみなさい。はい。うっす。チャンネル登録お願いします。いいねも、それにコメントください。よろしくお願いします。おっす。